とライト系シールだけだったんだ。疲れてるので元気をチャージします。さあさあ、今日はねしらみ釣りです。店の仕入れもあるんでね、絶対釣りたいよね。さあさあ、出船ですね。時刻は6時8分。海はどうなのかな。湾内は穏やかだけど。うわ、すげえ持ってかひったけられたけど何だったんだろう。今当たったような気がしたんだけどな。いや、俺なんか何だったんだろう今。根もあるからなんか。やりましたやりました。ヒラメゲット。イエイ。ダメだね。あれから当たりがないね。GoPro がメモリいっぱいになっちゃうし。軽い？ヒラメだ。お、よかったよかった。